じゃあ始めていきたいと思います。よろしくお願いします。よろしくお願いします。お願いします。今日はネットプレイ、シングルスのネットプレイということで、もう画面上には1番2番のお二人だけで今日は基本的に聞きたいなと思うんですけど、どうでしょう。シングルスのネットプレイって佐藤さんが現役の頃は、はい、結構いらっしゃったイメージがあるんですけど、そうですね。最近はやっぱりちょっと減ってるような印象ですか、プロでも、まあ、一般学生。そうですね。松井選手とかダブルスを得意としてる選手とか以外は、あんまりネットに出てってる感じっていうのは見ないですよね。なんかその要因というか、背景にはどういったことがあるかなっていう感じですかね。まあ、あんまり私の中ではちょっとこう、はい、オムニコートの影響だったり、うん、あとは、まあ、ラケットの進化、うん、パッシング力の向上っていうのがやっぱりあるかなとは思うんですけど、うん、それはあると思いますね。オムニコートの弊害って言っていいんでしょうか。まあローボールなのでなかなかこうタイミング上げて出るような感じっていうのとか、ネットに行ってからこう足を取られるだとか、はい、結構いろいろそういう問題はあると思いますね。土井さんはいかがですか。あ、もう全部言われちゃいましたね、その通り。なんか僕は一つやっぱり今もう佐藤さんも使ってらっしゃるピュアドライブが出始めぐらいが一つ境目なのかなっていう気がするんですけど、うん、私の勝手な印象ですけど、やっぱりやっと届いたボールがナイスパッシングになってしまうようなのはすごく、僕審判やりながら感じていて、でも佐藤さんちょうど現役真っ只中だったと思うんですけど、はい、この辺のこう、まあ、潮目というんですかね、うん、プレーの潮流みたいなのってやっぱ感じてらっしゃいましたか。そうですね、やっぱりバボラのラケットはなんかまあ選手の間でもバボラショットとか言われるくらい、まあ、僕はあの契約っていうところもあって言ってるわけじゃないんですけども、はい、やっぱり球際でパワー出すような感じのラケットであったんで、まあそれにこう影響を受けてというか、他のメーカーも少し寄せてったり、いろいろ新しいテクノロジーを使って、はい、まあ開発してって進化してったと思うんですけど、はい、やっぱりその影響っていうのはありますね、本当に。ですよね。まあなのでちょっと今日いろいろとお話していく中で、ぜひこうやってスタイルが減ったネットプレイだからこそ、ちょっと効果的に取り入れると試合で効果的なんじゃないかなというお話をちょっとできればなと思います。はいはい。まあとはいえやっぱり佐藤さんなんかは生粋のネットプレイヤーだと僕は思ってるんですけど、はいはい、シングルスの試合で、そうですね、まあ、ご自身が現役の頃でもこう使う場面あるいは相手が、多いとき少ないときあったと思うんですけど、はい、試合前にこう どういう意識でこうネットプレーを入れていこうかなとか準備していこうかなっていうのは考えてらっしゃいましたか。僕はやっぱり、まあ、自分のサーブの威力とか、まあ、そうやって いろいろスピンだったりフラットだったりいろいろスライスだったりっていろんな回転でこうバランスを崩させることは目標としてますけども、で、はい、自分のいい形でボレーファーストボレーができればっていうイメージは持ってますけど、こうリターンの上手い選手に対しては、はい、まあそこまでこう出続けて、まあある程度その出続けて相手のリターンの癖っていうところをこうインプットしながら、大事なポイントでそこのポイントだけを抑えられればいいやっていうような感じのスタンスでネットプレーしてるわけですけど、うんうんうん、リターンが上手い選手に関しては、まあ、もうあえてこう
沈ますようなリターンを出せるような感じというか、こう出るようなふりして出なくて、それでアプローチでタイミング変えたりだとか、いろいろこうそういう戦術を混ぜていくと相手も絞りにくくなるっていう風な感じがあったので、そういう作戦は使ってましたね。まあ、サーブ&ボレーしたり、あえてせずに3球目から前に出たりとか。そうですね、はい。ちなみに土井さんは現役の頃とかどうでしたか、シングルスでのネット。僕はそのあんまネットプレーが上手くないので全然出なかったですね。あ、そうですか。はい、ちょっと意外ですね。まあ、出方が分かんなくて全然。あ、ずっとその練習中みたいな感じで出てました。まあ、出てたって言ってももうこれは出ざるを得ないなってとこは出て、あ、はい、もう決定的なとこは出ましたけど、うん、そのあんまりその自分から積極的に出るってことはそこまでしなかったので、もう本当にこれはもう出なきゃダメだなっていうところは出ました。浅いボールとか打ち込んで。そうですね、はい、分かりました。まあ、ちょっと今日一番の方がネットに出るっていうところでの基本からちょっとおさらいをしていきたいんですけれども、まあ、サーブから、まあ、この一番の方がサーブを打って、例えば、そのままサーブ&ボレーをするっていうときに、まあ、本当に大前提と基本となるのは、佐藤さん、ポジショニングとしては意識はどの辺になりますかね。センターに打ったら、まあ、そうですね。割とコートの真ん中の方になりますよね。はい、そのぐらいのポジションですかね。で、要するにこう相手の打てる範囲の真ん中に入ってくるっていうようなイメージですね。はいはいはい、そういうイメージです。やっぱりこのセンターに打ってサーブ&ボレーっていうのが多かったですか、現役の頃。そうですね。バックの高いところ、僕もでもそんなにスピンが得意な方ではなかったので、サーブがちょっとスライス系っぽい感じのところあるので、はい、まあ、もちろんその高いところは意識させますけども、うんうん、結構ボディに食い込ませるみたいな感じと、こうスライスとこうちょっとキレを見せるセンターとかっていう風な感じで、分けていった感じ。当然でもセカンドでこう出ていくときっていうのはやはりスピンになっていって高いところで打たせるような感じの状況っていうの、力が入らないところに打たせようっていうところは狙ってます。まあ、サーブだとおそらくセンターに打てばこうやって打てる相手のコースが若干限られてくるっていうところもありながら、まあ、ワイドに打たせると今度はオープンコートができるっていうメリットはあるかなとは思うんですけど、ちょっと逆に守るには範囲が広くなってしまうっていう感じですかね。で、そこは自分のサーブの、まあ、勢いだったりそのペースによって相手がどういうリターンを配球してくるのかっていうデータをこう元に、まあ、セオリー的にはそのポジションを真ん中を取るっていうところはこうあると思うんですけど、それは絶対じゃないんですよ。ある意味、相手はその空いてるからそこに狙ってくるとかっていう場合もあったりするので、例えばワイドに打った時にもう、まあ、思いっきりこうクロスの方を開けてポジショニングを取ってたりとか、ちょっとこう寄って、はい、例えば、まあ、その逆もあるわけですよ。ワイドに打ってるのに、センターよりもちょっと右の方にこうやって、まあ、それ極端な例としてですけど、こうそういうふうにやることによって、はい、まあ、こう相手にこうやってオープンコートを見せといて、自分がそこにこう待ってるような感じの状況っていうのを作れたりしたら、結構理想なので、そういう考え方も持ちつつやっていきますけど、まあ、基本的にやっぱりどんどんこう後半になってくれば、自分のサーブの球威も落ちてきたり、相手がレシーブ慣れてきてたりっていうところがあったりするので、はい、
まあ、その辺駆け引きも混ぜながら、あの配球ですよね。いや、結構今日、セオリー系の話がやっぱり多くなるかなって思ってたんですけど、はい、やっぱり、それを、当然相手も理解してるわけで、セオリーで真ん中にいれば防げるっていうふうに考えるのも、やっぱりすごく安易かなっていうのを今思いましたね。はい。そういう相手はまあ楽といえば楽かなという気もしますしね。まあ、基本的なポジショニングは抑えた上で、はい、ちょっと応用みたいな形になってくると思うんですけども。その辺はやっぱりリターンの、まあ、方の癖だったり、事前の情報だったりを加味しながら、そうですね。駆け引き、なんか、私の印象だと、ここのワイトなんかは結構、フォアハンドになるんで、はい、結構アングルにここに狙う選手も好きだったりするじゃないですか、ダブルスうまい選手とか、はいはい。なので、当然、ここもちょっと張ってみたり、いろいろ駆け引きがあるのかなという、そうですね。感じですけどね。でもこれは、サーブからじゃなくて、ラリーの中でも出ていくときの大事なポイントですね。そうですね。以前、土井さんと、イージーテニスさんに行ったときに、ちょっとポジショニングの形だけやったんですけど、はい。ラリーの中で、例えば出ていくときに、ストレートに展開をして、ネットに出ていくと、まあ、やはりこういうふうに少し相手の打てるコースが狭まってくるかなという、レクチャーをやったんですけど、はい、まあ、でもラリーの中だったらストレートに展開して前に出るのがどうでしょう、私も自分で試合すると多いんですけど、まあ、一番多い形ですかね。なんか僕はそれをなんか、はい、まあ、コーチやりながらこうジュニアに教えながら思ったことでもあるんですけど、はい、やっぱネットプレーをそのストロークのラリーからネットプレーに出るのが上手い選手とか見てると、はい、やっぱほとんどストレートに打ってるのがあって、はい、やっぱなんでかなと思ったら結局そういうそのポジショニングとの関係性が結構深いというか、クロス、ストレート側に打てば、はい、その一番の人はそのままその打った方のコースに若干寄ってポジション取れるので、はい、まあ、ポジションのロスが少ないっていう考え方でいくと、割とそのいる場所は正しいってなってくるので、まあ、これ仮にクロスに打ってしまうと、はい、例えば、まあ、一番の人が、そうですね、フォアの、この位置からですね。ここからクロスに打つと、はい。まあ、要は行かなきゃいけない場所が、そのセンターラインよりも左に行かなきゃいけないので、はい、そうですね。若干ですけど、ただその若干とか一人分っていうのが、結構、はい、その後々大きく、やっぱボールに届くか届かないかで差が出てくるんで、はい。まあ、やっぱり、クロスよりはストレートに打った方が自分のポジションは楽ができるかっていう、まあ、そういうセオリー的な発想としては、はい、ストレートが多いのかなと思います。そうですね。まあ、もちろんクロスに打って前に出るケースもあるとは思うんですけど、土井さんおっしゃったように、ここをしっかりな、ちょっと長い距離を動ける、まあ、脚力だったり、まあ、あと、当然外からこう入ってくるボールに対して、時間がない中で遠いところをケアするっていうのがちょっと難しいのかなっていう私は印象ですけど、まあ、あとはそのクロスにアプローチ、まあ、ストレートばっかりだともちろん読まれてしまうので、はい、まあ、クロスに打つ場合はちょっとそのアプローチ自体を遅く打ってみて、スライスでアプローチしたりとか、まあ、例えばバックのスライスでクロス側にこう、はい、アプローチしたら、その相手はそのバック側の低い打点で打たされるので、まあ、ちょっと難しくなるかなっていうのと、はい、まあ、あと自分も詰めれるので前に、はい、右利き同士だとまあこういう感じになりますかね、こう、そうですね、そうですね、
確かに、やっぱりクロスにアプローチしてしたボールがすごく自分が速いボールを打って相手が追いついた場合はもうこれ致命的ですね。自分も入れてないし相手も打てるコースが広いしというので、多分その自分の一番の人はその自分の穴を作るような出方をすると、うんうんうん、まあ大体やられやすいと思いますし、うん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 、でその穴を埋めようとして今度は逆突かれたりっていうことも結構出てくるんで、さっきお話にもあったようにやっぱこれは一つのセオリーなので、はい、まず自分の穴を埋めるっていう目的があるんですけど、うんうん、はい、まあ、例えば本当に2番の人がパッシングが上手い人だったらとか、はい、そういうのも考えておかないといけなくて、うん、まあ、わざとクロスに打って相手はストレート打つのが苦手そうだとか、はい、そういう特徴を捉えて出ていくのも一つ作戦としては使えると思うかなと思いますね。うんうん、はい、うんうんうん。